そうで届かなそうな、ありえそうでありえなそうな君の仕草の一部始終、脳で解析フルスピードで試されてたりするのかな。それなら望むとこだけど遊ぶだけの相手欲しさならばどうぞ他を当たってよ。君の分厚い恋の履歴に残ることに興味なんかないよ。君のたった一人になる以外にはなんでそんなにそっけないのさ。そっぽ向いてさ、君の方から誘ったくせに俺じゃないなら早く言ってよ。そんなに暇じゃないんだ、ちょっとひどいんじゃない、あまりじゃない、恋がなんだかもわからないんだ。君が教科書になってくれるかい、いいよって君が言うなら暇はいくらでもあるから。わかることなどいくつもない、わかりたくないこともいっぱい、難しく絡み合う世界で胸を張って言えること、絡まったままのこのイヤホン、一瞬でほどくような魔法、それが君だとか言ったなら鼻でまた笑われてしまうかな。君のつかめない恋の核心に迫るほど怖いと思った、そんな心が初めてでなのに君はさ、なんでそんなにそっけないのさ。そっぽ向いてさ、君の方から誘ったくせに俺じゃないなら早く言ってよ。そんなに暇じゃないんだ、ちょっとひどいんじゃない、あまりじゃない、恋がなんだかもわからないんだ。君が教科書になってくれるかい、いいよって君が言うなら暇はいくらでもあるから。両手なら伝えれるかな、やっぱりそれじゃダメなのかな。振り絞るだ
けの勇気が僕にはまだあったかな。だから今すぐこっち向いてよ、こっちおいでよ、いい加減もう諦めなよ。一秒も無駄にはできない。 You know our time is running out baby。 もっと近くでもっとそばで、この視界からはみ出るくらいに君だけで僕を満たしたいの。いいよって君が言うまで、君と今日はキスをするまで、ここから動かないから。